土屋幼稚園の皆さん、可愛らしいタイトルコールありがとうございます。横手市が送る月1回放送のバラエティ行政情報番組、あの手この手横手、いよいよスタートです。まずはこの手、春が来た春が来た、どこに来た春といえばこちらですよね。横手の春は山菜だしな、だしな、うど、水、わらび、たけのこなどたくさん育ってますよ。おいしいですよ。はい、今日はここ愛野の温泉直売所さないちゃんと道の駅山内ではちょうど山菜祭りをやってます。皆さん来てくださいね。おいしそうですね。この時期は横手で山菜を食べて元気になってくださいね。次なる手は、俺の横手愛は鉄板よりも熱いぜ。横手焼きそば炎の応援団、バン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 、焼きそばシュー。横手焼きそば番長もおすすめする B1 グランプリゴールドグランプリ受賞団体が初めて一堂に集まる横手アイビリーブ。横手焼きそばサンライズや昼前焼きそば水遁会、甲府鳥もつ煮で皆様の縁を取り持ちたい、富士宮焼きそば学会、浪江焼きそば大国、十和田バラ焼きゼミナール、八戸せんべい汁研究所がやってきます。皆さん来てね。もう美味しそうですね。横手アイビリーブ6月13、14、伝説の2日間がついに始まる。楽しみですね。そして最後は、横手市といえばやっぱりこれ、地元の農家が地元で絞って作り上げた本物の味、大沢ぶどうジュース、横手バイナリーです。今回はこのジュースを5人の方にプレゼントします。プレゼントご希望の方はおはがきで横手市役所秘書広報課まで、大沢ぶどうジュース希望と書いてご覧の宛先までご応募ください。ご住所とお名前をお忘れなく。また番組のご感想も書いていただければ嬉しいです。詳しくは横手市役所のホームページを確認してくださいね。横手市が送るバラエティ行政情報番組、あの手この手横手、第1回目の放送いかがでしたか。横手市の最新情報や旬の味などをお送りします。来月もよろしくね。6月13、14横手市でパーティー開催決定。元気な出会い、おいしい見つかった横手の魅力を、横手アイビリー。次回は6月14日日曜日午前8時55分から。また見てね。